皆さん、こんにちは、エマです。このポッドキャストでは優しい日本語でいろいろなトピックについてお話ししています。皆さん、今日もいかがお過ごしですか？皆さん、今日は私の誕生日です。23歳になりました。実は、この前のインドネシアの旅行は、私と友達のバースデートリップでした。バースデートリップ。二人とも7月生まれだったんですね。なので、それでインドネシアに行ってきたんですけど、その時にインドネシアに行ったから今こうやってものすごく幸せな誕生日を迎えることができています。で、せっかく誕生日だからちょっと可愛い服を着てみたんですけど、どうですか？ちょっとお肉が見えてますね。痩せないといけない。けど、まあいいや。今日はたくさん美味しいもの食べて、美味しいケーキ食べて、幸せに過ごします。で、今日のポッドキャストで何をお話ししていこうと思ったかというと、せっかく誕生日なので、私の人生についてお話ししていこうかなと思います。そんなに重たい話ではないので、皆さんも楽しみながら聞いていってもらえたらいいなと思います。で、何についてお話ししようかなと思ったんですけど、私の人生かなり山あり谷ありの人生だったんですね。山あり谷ありっていうのは、いいこともあったり悪いこともあったりすること。辛いこともあったけど、その分幸せなこともたくさんあったなって感じます。で、私は小さい頃、かなり真面目だったんですね。今も真面目だって言われることが多いんですけど、今と比べ物にならないくらい真面目だったんです。本当に周りから言われたことを全部やってました。勉強しなさいって言われたら勉強して、この仕事に就いたらいいんじゃないって言われたらその仕事に就いて、この学校に行ったらいいんじゃないって言われたらその学校に行く。そんな風に周りの人が生きてほしい道をずっと生きてました。でも今はきっと皆さん見てもわかる通り、もう好きなように生きてるんですね。私が今やりたいお仕事、日本語教師っていうお仕事をやって、YouTube も始めて。で、もちろんこの二つを誰かに反対されてるわけではないんですけど、もちろん周りの人が望んでる道ではないです。日本語教師っていうお仕事は正直安定してないんですね。しかも私はオンライン教師だから余計に安定してません。生徒さんがいなければ私のお仕事はなくなってしまいます。なので安定していないお仕事ではあるし、もちろん YouTube も私が動画を作らなかったらお仕事ではないですよね。だから全く安定してないんです。なので、もちろん私の家族とか親戚とかが望んでる道ではなくて、でも私が言いたいのは、この仕事は私がワクワクするものなんです。私が心の底からやりたいって思える仕事。日本語教師として生きたいって思って、そして YouTube をしたい。YouTube を通して皆さんに日本語を教えたいとか、もっと日本語以上に大切なことも共有したい、シェアしたいっていう気持ちがあるから、今続けてるんですね。それを皆さんにも知ってほしくて。でももう一つ皆さんにお話ししておきたいことがあって、実は明日から教育実習が始まります。教育実習っていうのは、日本語教師として日本語学校、本当にオンラインじゃなくて学校で教えるためのトレーニングを受けに行きます。
大阪で1週間、そのトレーニング、教育実習を明日から受けに行くんですね。で、私はそれが終わったら、もしかすると日本語学校で働くかもしれません。でも私はオンラインで大切な生徒さんがたくさんいるので、週に2、3回しか学校では働かないつもりなんですね。なので週に2、3回学校で働いて、オンライン教師として働く。そして YouTube をする。その3つをこれからしていく予定なんです。これが私の、23歳ですね。これからの1年の目標というか、それが今私が考えてることです。で、この日本語教師についてなんですけど、私がなんで日本語教師をしようと思ったのか。で、なんでかというと、正直私は日本語教師になるつもりはなかったんですね。オーストラリアに去年行ったんですけど、その時まだ私ははっきり決めてなくて、日本語教師っていうお仕事があるんだな、そのくらいにしか考えてなかったんです。でも、オーストラリアでいろんな人と出会って、いろんな価値観を知って、なんでかわからないけど、帰ってくる時には、私は絶対に日本語教師になる。そんな思いになってました。で、オーストラリアから帰ってきて、私は国家試験のために冗談抜きで1日10時間ぐらい勉強してたんですね。もう机にかじりついてずーっと勉強してました。国家試験に受かったら日本語教師になることができたので、もう必死に勉強しました。で、それで無事に受かることができて、明日からの教育実習が始まるっていう形です。なので、そのオーストラリアに行ったっていうことが、私にとっての、人生のターニングポイントだったんですね。人生の転機、一番大切な時期だったなって感じます。で、私は今までお話ししたことがあったと思うんですけど、オーストラリアに行くまでは貿易会社で働いていました。もう普通に会社員として勤めてたんですね。そんなに長くはなくて1年ぐらいだったんですけど、で、私はそのお仕事が大好きでした。もう本当に好きで楽しくて自分にも合ってて、会社の人も優しいし、私はこの会社でずっと働きたいなって思ってたんです。でも、それと同時になんか違うっていう違和感もあったんですね。これから何十年も貿易会社で働いていくっていうことが私にとって一番いい選択なのかって考えたときになんか違うなって思ったことがあったんですね。どういうことかというと楽しかったけどワクワクはしなかったんです。なんかずーっと同じことをしているだけでなんか、今日も仕事、同じ仕事、全然ワクワクしないなっていう気持ちだったんですね。好きだけど。なので、オーストラリアに行くことを決めました。短い期間だったから別に辞める必要はなかったんです。お休みをいただくっていう形にすることもできたんですけど、でも私はなんでかわからないけど、もう違うお仕事をするって多分心の中で決めてたんですね。だから後先を考えずに、オーストラリアから帰ってきた後のことは全く考えずに、もう貿易会社はきっぱりと辞めて、オーストラリアに行きました。で、そこでいろんな人と出会って、いろんなことを経験して、日本語教師になろう。そう思って帰ってきたんですね。なので、すごく思い切った選択ではあったんですけど、これでよかったなって思います。本当に。なんか、貿易会社は正直安定したお仕事だから、
今後将来のことを考えても、親が私に望んでる道だったんですね。続けたらって言われたこともあったし、親戚でも同じですね。貿易会社にいた方がいいんじゃないっておばあちゃんとかにも言われました。でも、私は嫌だったんです。ワクワクしなかった。私が生きる中で一番大切にしている言葉は、人生は一回きりっていう言葉なんですね。すっごくありきたりな言葉だけど、なんか本当にそうだなって思うんですね。どうせ生きるなら、私はワクワクした道を行きたい。前の動画でもお話ししたように、私は少しメンタルが安定してなくて、かなり辛い気持ちになってしまうことも多いです。生きていたくないって毎日考えてしまうし、でもそれと同時に、どうせ生きるなら楽しく生きたい。そういう気持ちもあるんですね。だから私は今のお仕事を選びました。どうせ生きるなら楽しい方を生きたい。ワクワクしたい。ワクワクした毎日を送りたい。そう思うんですね。で、私は今のオンライン教師とか YouTuber とか、そしてこれから始めるかもしれない学校で働くお仕事。これは今の私にとってすごく大切なことなんです。なんでかというと、私はすごく大きな夢があるんですね。将来海外で働きたい。海外で日本語教師として働きたいっていう夢があります。どの国で働くかはまだ決めてないんですけど、そういうすっごく大きな野望というか、夢があるんですね。そのために今は私は経験を積むことが大事だって思ってます。なんか、22歳、すっごく忙しかったんです。本当に毎日勉強したり、そしてレッスンがあったり、あと、もちろん英語の勉強もしたり、そういうふうに、もうたくさんたくさんやることが山積みだったんですね。で、もちろん23歳もきっと同じように、ものすごく忙しい毎日を生きるんだけど、でも、この忙しい期間っていうのが、多分これからの私の人生にとってすごく大切なものだなって思ってます。なので、もう今はちょっと辛くても頑張ろうって決めてるんですね。で、その教育実習のことなんですけど、毎日大阪に行くんですよね。私はちょっと大阪が苦手で、すごく人が多いからめっちゃ苦手なんですけど、でもその大阪も楽しもうと思って、たった1週間だから楽しもうと思ってめっちゃイベントを入れました。どういうことかというと、前の貿易会社の人と飲みに行く約束をしたり、あとライブの予定も入れたんですね。そう、一人でライブに行きます。私の大好きな日本人のアーティストの方がいて、その方のライブに行きます。そういう風にちょっとでも楽しもうと思って、23歳始まってすぐだけど、そんな風にいろんなイベントを入れました。もちろん、教育実習もすごく楽しみで、いろんな生徒さんと関わり合えることを考えたら、すっごくワクワクします。今までに感じたことがないワクワクした感情。なんか、これからは逃げたくないんですね。すごく不安な毎日だけど、逃げずに頑張りたい。実は、今まで詳しくお話ししたことはなかったけど、私は逃げたことがあります。もう、すごくやりたかった仕事があったんですね。ものすごくやりたい仕事があって、それはアート系の仕事だったんですけど、私には才能がないって思って、実際に多分なかったんだけど、でも
才能がないっていうのを言い訳にして、やめたんです。逃げ出した。でも、日本語教師のお仕事は逃げ出したくないんですね。もし私が才能がないとしても逃げない。この前、ブルーピリオドのお話をしたと思うんですけど、才能がないとしても、もう努力するしかない。そう思ってます。本当に。私には才能がないかもしれないけど、才能がないなら才能がないなりに頑張る。そう決めたんですね。なんか本当に成長したなって感じます。逃げてばっかりだった、20歳、21歳と比べると、22歳、23歳はかなり成長したなって思ってます。逃げずに頑張る。頑張るしかないなって今は思ってます。だから努力します。で、これからも私は多分家族とか親戚が望んでるような安定した、まっすぐした、レールの上を歩んでいくような人生は歩めないと思うんですね。なんでかというと、それは私が望んでる道ではない。私がワクワクする道ではないから、きっとこれからももうレールをぐにゃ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 全然違う生き方をしていくと思うんですけど、でもそれが今の私にとってすごく楽しい生き方なんですね。だから、これからは私が生きたいように生きる。そう決めました。もう、周りが言ったように生きるのではなくて、私が生きたい道、私がワクワクするなって思える道、そういう道を歩んでいきます。だから皆さんも、これからも私と一緒に楽しんでいってくれたら嬉しいです。YouTube は私の大好きな場所だから、これからもずっと続けるし、皆さんの日本語学習のために少しでもなってたら嬉しいです。私がね、こうやって喋ってるだけだから、実際役に立ってるのかすごく不安なんだけど、でも、みんなのコメントのおかげで、多分大丈夫。そう思って頑張って続けてます。だから本当にいつもありがとう。これからもたくさんコメントしてくれたら本当に嬉しいです。で、もちろんスターデューバレーの動画も続けるので、もう少しだけ待っててくださいね。ちょっと毎日日本語学校に行かないといけないので、かなり忙しくなりそうなんですけど、でもこれからも皆さんのために全力で頑張るので応援してくれたら嬉しいです。では今日はこんな感じで、私の人生ですね。これからの23歳、これからの人生と今までの人生について少しお話ししてみました。いかがでしたか？楽しんでいただけましたかね？もし今日の動画を通して皆さんが少しでも同じようにワクワクした気持ちになってくれてたらとっても嬉しいです。では皆さん、本当にいつもありがとうございます。また次回のポッドキャストでお会いしましょう。いい一日をお過ごしください。じゃあね。